皆さんこんにちは。コストコ通のコスコです。今日紹介するコストコの商品はこちらです。はい、ポンカンジュースです。 100% ストレート果汁でできたポンカンジュースとのことです。まずこのパッケージが可愛いんですよね。この鮮やかな、なんていうかな、ポンカンカラーというか、オレンジ、黄身オレンジみたいな色味と、このなんか元気な感じの半分に切ったオレンジ、あとこのロゴのフォントもなんかいい感じなんですよね、可愛い。で、なんかこうちょっと元気が出るようなハワイアンチックというか、ね、好きなパッケージです。おしゃれで、こちらの商品はその 100% ポンカンジュースなので、お砂糖とか、あとなんだろう、こう保存料とかがね全然入ってないんですよ。本当に原材料名はポンカンだけ。これで内容量が 1.5 リットルになります。でこのパッケージなんか変わってますよね。パウチ型のパッケージってなるって、パウチ型のパッケージということなんですけど、なんだろう、ハードパッケージと違ってこう量が減ったらその分なんかこう形が変わるのね、まあ、今は開いてないから変わんないんだけど、変わるからこう冷蔵庫のほんと隙間とかに入れられるんですよ、こうやって。だし、こうやって横に倒して入れることも大丈夫なんですよね。蓋がしっかり閉まるからね。なのでこのパッケージは割となんか冷蔵庫に入れてるとあんまり邪魔にならないんですよ。だから結構気に入ってます。んーで、はい、見てみますよ。あ、そうそう、でポンカンよね。ポンカンの話、そのなんでポンカンなのかなって思って、そのポンカンってあんま食べた記憶がないんですよ、私。どうなんかな、みんな結構食べるものなんですかね、ポンカン。ポンで、ちょっとね、そのポンカンって何かなと思って調べたんです。そしたらポンカンはデコポンの親なんですって。だからデコポンの親って、デコポンってほら、なんかおへそがあるちょっと高級なみかんのことですよね。知ってる、それは知ってるんですよ。でもポンカンってあんまりちょっと馴染みがなくて、でももともとはインドの原産で、みかんよりも皮が剥きやすくて果汁もたくさん入ってて、濃い甘さと爽やかな苞果が特徴のみかんなんですって。なんかポンカンってすごい酸っぱいイメージがあるんやけどな、なんでやろう。ポン酢のせいかな、ポン酢の原料みたいなことかと思った違うかな、違うよね。で、そうだ、飲んでみましょう。そしたら開けましょうね。まだ開いてないんですよ。これもね、賞味期限も長くて、未開封だったら1ヶ月ぐらい持ちます。なので開けます、開けますよ。あ、そうか、注意書きがあった。よく振ってからお飲みください。果実の成分が沈殿することがあります、まあ、だからよく触れてるよね。いいかな、いいかな。よし、いっぱい書いてある。 Please shake well before drink。 いっぱいなんか振ってくださいってどこにでも書いてある。
あ、でもなんやろ、みかんやね。みかんの香りです。グレープフルーツとかそういう、こうなんやろ、洒落た外国産のオレンジじゃなくて、なんかね、温州みかんの感じの甘い香りがします。洒落た、見えるかな。オレンジもなんていうかな、こうちょっと混濁してるんですよ。なんかいろいろね入ってる感じがして、本当にねそのまま生搾りをしましたっていう感じですね。でも色も濃いし、なんかね、うん、なんか違うね、濃い濃い感じがする。うん、すごい香りもね甘いです。酸っぱい香りじゃないんだ。みかんをなんやろね、こう手でふんってして潰したみたいな、なんかその手の香りみたいな、そういうすごいこう甘い香りがします。飲んでみていいかな。飲みますね。美味しいね、美味しい、美味しいです、うん、みかんをそのまま食べるよりはちょっと酸っぱみもあって、でもとにかくね、こう香りがすごいんですよ。香りがね、なんやろ、本当にここにみかんあるみたいな、みかんじゃないか、ここに本館があるみたいな感じの匂いがするんですよ。でも確かに温州みかんの味じゃないんだよね。なんかな、こうもっと、すごいこう氷を入れないと飲めないっていうほど濃厚でもなく、かといって、あ、違うな、どう言えばいいかな、なんかね、こう炭酸で割りたくなるような濃さじゃないのよ。そのまま飲みたくなるんですよね。そのまま飲んで濃くて、そのまま飲んで濃くて美味しいジュース。うん、濃いけどなんか氷とかで薄めるのがすごくこうもったいない気がします。なんか香りも一緒に なんかこう逃げてしまいそうで、本当にそのままなんかみかん食べてんのと同じやね。うん、美味しい。すごいね、自然の恵みってすごいね。甘いもん、うん、甘くって酸っぱくって美味しい。なんかこう砂糖みたいなベタベタした なんかこう味付けした味じゃないっていうのがよくわかる味なんですよね。酸っぱみもあって香りもよくて、なんかこう特別なものを飲んでる感じはします。結構ね、高いなって思ったんですよ。 1.5 リットルで確か1000円弱ぐらい、900円ちょっとぐらい、ちょっとね普通のストレート果汁と比べると結構なんかお値段するなと思ったんですけど、もうなんか多分生搾りジュースを飲んでる感覚と思えば、あ、なんか悪くないなと、そういう気がします。でもなんか大事に飲みたいですね。あんまりね、ごくごく飲めるほどさっぱりってわけでもないよね。あの、濃厚だから。だけど薄めるのはちょっとなんか違うなと、氷入れるのもったいないなという、炭酸入れてこう何かと割って飲んで美味しいとか、なんかそういう感じじゃないんだよね。やっぱそのまま飲むのがいいと思います。もしくはあのアイスとかにしてもいいかも。あの
なんて氷のあのキューブみたいなのに入れて凍らせてアイスにしてもいいかもしれない。それだったらいいよね。 100% そのままポンカンアイスみたいに食べることができるからね。それだったらいいと思います。いやこれはこれでそのまま楽しんで飲むものやね。そう思いました。美味しいですよ。だからこう混じりっ気がないこう砂糖甘いなんかこうジュースがちょっと苦手っていう人は好きかもしれないですね。あとやっぱ今の季節はビタミン C とかそういう栄養成分もしっかり取りたいので、こういうあの柑橘類っていうのは抗酸化作用も強いので今の季節にぴったりだと思うんです。はい、こちらは、今コストコで販売されている、ポンカンジュースでした。皆さんもよかったらチェックしてみてください。